僕にとってアートは、まあ、人と展覧会だと思ってます。まあ、それはどんな作品であっても、人に見せるっていうこと、自分以外の人に見せることで作品がなんか成立するので、なんか別に大きな展覧会でなくても、小さい展覧会でも、その家の中に絵を置くとか、何かを飾るとか、小さいものであっても、なんかある作品を設置する人に見てもらうっていう行為が、なんか行為からアートが始まると思ってて、そうするとやっぱりその人の存在が絶対必要で、まあ、その当たり前のことなんですけど、自分にとってはなんか展覧会をするということと人について考えるということが、一番なんかそのアートというのに近いのかなと思ってます。